どうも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 、待って、口の色つけたい。塗ります。ちょっとマシになった。マシになったかな。わあ。みんな寝る準備できた？寝る準備できた？サナーネも寝る準備完了。サナーも。そう。ランタボさん、やっほー。サーノはね、無事だよ。無事。あ、ほんと？あやも風邪もあんまないって。よかったよかった。でも多分これからだよね。みんな気をつけましょうね。うん。止まる？配信が？これでどう？これでいっちゃない？でもサーノなんもしてないの、いつも通り。多分これでいけたはずだけど、どうだろうね。どうだろうね。どう、まあ、これでいいんじゃない。でもね、サーノの画面は全然止まんないよ。戻った？見れる？コメント書けるかな？みんなどうですか？止まる？どうですか？見える？どうもどうも。どう？これでどう？これでどう？もう固まんないと思うけど。サーノン的にはもう固まんないって思ってるけど、どうですか、見えてます、来た、いいいい、ほんと、あ、よかった、いい感じ、戻った。なんか Wi-Fi が2種類あるんですよ。なんか2種類あるからもう片っぽに変えてみた。なんか2個あるからもう片っぽの方に変えてみた。見えてます？チリメントウィーナーとピーマンチャーハン作って食べて美味しかった、よかった。どう、戻ってんのかな、これは見えてんのかな、みんな、みんな見えちゃった、これ。大丈夫かな。でももしかしたらこれは台風の影響かもしんないけど、なんかちょっとね、Wi-Fi 変えるときもダメでしたね。2.5GHz の方がいい。何それ Wi-Fi？ 全然わかんない。半目のスクショが増えました。あ、やってるね、みんな。ダメだよ。でも大丈夫かな、大丈夫、見える、うん、でももしかしたら多分これ通信障害かもしれないけど、できる限り会話できたらいいな。うん、じゃあ今見えてるんですね。見えてるのかな。久しぶりのパカパカ配信楽しめました。もうわさびさんポジティブすぎて大好きね。パカパカ配信絶対見づらいだろうに楽
楽しんでくれるのは神ですね。どういうこと？心境の変化？楽しい。何？どういうこと？パカパカ配信楽しい。神。みんな楽しんじゃったやろ。パカパカ配信。でもそういうのも今日ばっかりはダメかと思った。けど行けてよかったね。じゃあもうみんな今見えてる？ちゃんと。カズ兄さん、コバありがとう。まだループ？まだもう治ってるのにね。もう、え、もう治っちゃったよね、これは。あ、コメント来るから大丈夫そうかな。こんばんは。ただいま画質旅行。お、よかったー。ちゃんとサラの顔見えてるんですね。俺はポジティブですって。ポジティブが一番よ、何事も。カズニーさん、お花ありがとう。ポジティブに行きましょう。こんばんは。ショートケーキありがとう、カズニーさん。モンブランいいね、ありがとう。ね、このシュークリームめっちゃ可愛くない？ありがとう。どういうシュークリーム？これ可愛い。みんなは3連休何しましたか？まあ、九州地方の方は台風でね、すごい大変だったと思うんですけど、台風まだ来てなかったよっていう地域の方々は何してたんやろ。でも今日とかね、すごいニュース見てたらね、中国四国地方も関東も大雨でね、すごい大変。食べ過ぎましたって。あ、チャーハンどうやった？美味しかった？何チャーハンにした？結局しらすと。家でゆっくりしてました。うん、素敵。イベント、そっか、イベントいいね。関西地方は全線終日運休。電車動かんってことか。言われた通りにしらすチャーハンで。あ、最高。しらすと何入れたと？何味？アクアリンさんとルカさんじゃないと？違うと？そうだよね、そうだよね。もうなんか SNS で見たからさ、そうやろなって思った。でもなんか珍しい組み合わせでもないのかな。珍しい組み合わせってさ、のは思っちゃったんですけど。そう、何かに載ってたんですよね。あかりんさんかな、のツイッターかな。ななしさんと3人で言ってた。あ、そう、なんかイベントがあったとかじゃなくて、なんか一緒に写ってた写真見たから、そうやろなって思って。関東地方に台風が最接近。ね、そうだよね、みんな気をつけてね。
怖いよね。レタスと梅と肉を入れた。あ、美味しそう。レタスと梅と肉、あ、絶対美味しい。それにしらすね、美味しいね。わさっぺさん、モンブランとショートケーキありがとう。明日東京ドーム行くのだけど大丈夫かなって。え、絶対やばい。絶対お家にいた方がいいよ。うん、で今日すごい大雨じゃなかった、ね、今日なんか東京ドームシティのとことかさ、新橋駅とかめっちゃニュースで映ってた、でもね、命の方が大事だよ本当に。うん、磯風さん、やっほー、おかえり。沢野さんに言われた通りに生活してきます。かわいすぎるやろ。嬉しい。でもお疲れ様ごー、みんな3連休お疲れ様です。楽しかったかな。あー、あと2日。そっかそっか、あと2日。長いね。なんかめっちゃ長い気がする。9日とか。磯風さん、ハートありがとう。明日まで夏休み。明日は20日。おお、20日までか。そっかそっか。小さくて可愛かったのが、あ、ルカさんかな。昨日はツナ食べちゃったけどこれからはツナ食べませんって。なんかみんなソラノンになんか縛られてるみたいでかわいそう。ソラノン縛ってないので、はい、ソラノン縛ってないんで、みんなご自由に。こんばんは。ねえ、そうも縛ってないです。たかちんさん、ハートありがとう。縛ってくださいはやばい。そうも縛る性格ないので、サノと同じ、サノと同じがいいのでって。かわいいな。 S サラノン、こんばんは。まあサラノの S ね、ありがとう。こんばんは。束縛強いの歓迎やでって。サノ縛るじゃんって。サノ縛ったことないんだけどな、縛られたいんだからって。めっちゃ面白い。縛っちゃうぞ。そうだよ、サーモン縛ってないので、みんなのこと。みんなツナとか食べていいんですよ、ツナマヨとか。サーモンがただただ苦手なだけなので、みんなは食べてね。まあサーモンは食べませんけど。ド M 同盟、みんながファンの方、ド M ですね。
首に紐つけるくらいにしといてくださいね縛んないでってことそれめっちゃ面白い。正直磯風さんかわいい、ありがとう。なんか止まってる気がする。ショールーム遅れてない？なんか画面と口の動き。ツナ缶あんまり好んで食べないです。うーん、サーノもなんかこれ止まってません？みんなそういう癖あるのかね。みんなそういう癖あるみたい。無知で叩いてください。できません。うん、やっぱ時々止まっちゃうよね。やっぱりさあ、じゃあ身長いくつやっけって。 157.3cm、 157.3cm。 まあサノは縛ってないので皆さん。そうそう、話題変えません。変えてください。お願いします。お願いします。変えてください。変えてください。あ、ルカさん何センチ？でもルカさんサラのより高そうなイメージ。これなんか通信障害起こってきた、もしかして。そうでもない。みんな見えてるのかな、心配だな。スーちゃんと並んだ時イメージトレーニングできました。あ、よかったです。並びましょう。ね、でもルカさん高そう。こんばんは。ドゥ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 。うん。トゥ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 。並ぶ機会があればねって。並ぶ機会ですか。ある。そらちゃん、スマホのキャリアとかどういうこと？あ、そういうこと？言うわけないやん。こんばんは。157.3 ですよ。そうなの。156って誰？お疲れ様。ドゥドゥドゥ。なんでって。何がなんでって何？157も可愛い。え、嬉しい嬉しい。キュン。
通信障害ね、あるかもね。ルカちゃんの身長基準わからなかったら、ももちゃんと比べたらいいよって、一緒だと思うから。ももかさん、どんぐらいやろ。3日行ったらまた休み。今日は月曜日、火水木、あ、金曜日休み。あ、そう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 、あれですね、3連休ですよね、2連ちゃんの。トカチンさん、シュークリームありがとう。160なかったら可愛い。あ、160ないと可愛いって思っちゃね、みんな。160ないと可愛いってなるっちゃ。ほう、嬉しい。携帯のキャリアくらい問題ないと思うんだが。え、携帯のキャリアどうなんやろうね。でも 何かで迷惑かけちゃったら、そう、あれなのでやめときますね。はい、携帯のキャリアって会社ってことだよね、違う。武道館で行われしジムコンサート、かっこいい曲満載って。そうね、かっこいい曲あります。そうですね、160cm が基準になる。でもね、さらのね、160欲しいと思ってました。160欲しいって思ってた。なんか160に憧れあるよね。162とか1とかさ、3とか、まあ、2でいいや。2ぐらい欲しかったけど、でもさ、160以上あるとヒール履いた時に、あれだよね、ヒール履いた時ね、高すぎちゃうよね。お疲れ様ゴン。明日まで休みだったら明日帰る予定にしてたからやばかった。あ、そっか、だって東海道動かない。そうね、小さい人好き。あ、自分より小さい人が好きってこと。可愛いよね。でも身長160代前半しかない私からしたら、おお、あ、そーちゃんぐらいの身長ぐらいがありがたいってこと。あ、同じぐらいでいいってことじゃ。レミめっちゃ大きいよ。なんかこの間会ったのね、レッスンで久しぶりに会って、また伸びたってなった。でも確かにちっちゃい方が可愛いかも。なるさんとか可愛くない？なぎささんとかめっちゃ可愛いじゃん。10月7日の新チームコンサート楽しみだし、行くのでサーモンのうちはいっぱい売るねって。嬉しい、ありがとう、見つけるね。身長が低いから160がボーダーに、ああ、160以上はもういりませんって感じ。最近のさ、男の子とか女の子ってさ、みんな身長高くない？高いよね。ねえ、渚さんは天使だよね。
サーノが着てる缶デザインポケット T シャツ、この前街中で着てる人いた。これ本当？すごい、恐るじゃん。うん、渚さん本当にちっちゃくて天使だよ。身長低くてつらい、そんなことない。みんな人それぞれ良さがあるのだ。うん、いいんだよ、低いとか高いとかあんま関係ないしね。うん、170が男子では普通、最近ってこと？確かにそんぐらいあるイメージあるな。あ、そういうこと？缶のデザイン違うけど、そう、似てるお洋服ね。なるほどね。172センチ、高いね。172センチって3の157、13、15センチぐらい上。こんぐらい高いってことか。こんぐらいですよね、15センチって。岡山県って男子の平均身長全国一、高いってこと？すごっ。女性の身長とかあまり気にしないです。まあ気にする人気にせん人おるやろね。でもさ、高身長もさ、低身長もさ、楽しめるファッションだって違うやんね。そうだから良さがあるんですよ、お互いに。そう、高身長の方にしか着れない服もあるし、低身長だからこそ着こなせるいいね、衣装だってあるし、お洋服だってあるし。七尾さんみたいに身長が高い女子社員がいます。すごくかっこいいね。高い方がスタイルよく見えるのは間違いない。160以上羨ましいよね。サーノが今より小さくても大きくても私はサーノを推していたと思うんだ。神ありがとう、出会ってくれてありがとう。あかりんさんより小さいから辛かったって。あかりんさんだって170ぐらいあるよね。170ですよね。それは高いよ。ゆなちゃんやっほー、嬉しい。嬉しいね、みんなありがとう。さあの選んでくれ。170くらい欲しかった。そうね、出会ってくれてありがとうなんて言われてみたいもんだ。ありがとう、本当に。僕も顔がタイプ。サンオの顔嬉しい。関西雨強しって、本当にみんな気をつけてね。ねえ、今大変だよ。今エイトの中で一番高いメンバー誰かな。今七瀬さんとかおだいりさんとかじゃない？誰やっちゃろう。七瀬さんとかおだいりさんあたり高そう。お疲れ様ご。
性格も好き。みんなどうしたの？めっちゃ褒めてくれる。ありがとう。ねえ、おだいりさんとか高そうね。S なところも好きです。待て、サノン S じゃない。まあ、ソラノの S ということでありがとう。受け取る。サーちゃんと5センチ差やったら、サーちゃんとヒール履いたら、背並ぶ。いや待って、ちゃんと5センチ差、サーノンがあと5センチ低ければってこと？あ、ユリナさんかも。あ、ユリナさんだわ。ユリナさんじゃない？ユリナさんか、七瀬さん。ユリナさんかも。ユリナさんめっちゃ高い、めっちゃ高い。ユリナさんだ。確かにヒューカも高いねー。ユリナさんが高いかも。一番なんかソロンのイメージユリナさんだわ、言われてみればね。えちょっといじってる。違うよ、そうじゃなくて、なんかいつも以上にみんな褒めてくれるなって。そうね、ゆりなさん高いよね。サウンで会って毎日楽しい。ありがとう、嬉しい。サウンもサウンの声って癒されるから好きやって。サウンの声でもね、みんなによくショールーム見てると眠くなるって言われるよ。眠くならん？ありがとう。あ、おだいりさんが一番高い。おだいりさんめっちゃ高いじゃん。確かに、でもおだいりさんも高いわ。ゆりなさんじゃないよ。そうやっちゃうね。眠くなってコメント忘れてました。え、わさっぴさん？確かにわさっぴさんのコメント見らんなって思い言った。わさっぴさん、もしかして、もしかしてわさっぴさん、わさっぴさんは、わさっぴさんは、待って、ちょっと言葉が出なくなった、ごめん。居眠りしてましたね、サーノの配信中に。166センチ、高い。166ってめっちゃ高くない？サーノより約10センチ高いよ。9だけど。束縛してません、ご安心ください。眠くなってコメント忘れる時あるって。まあでもそれだけ、まあそれだけゆったり見れるってことでいいですかね。たかちんさん、カップケーキありがとう。ヨーグルト飲みながらうとうとしてました。あ、もうかわいい、100点。もうかわいい、かわいい、わさっぴさんが浮かんだ。もう100点、いいよ。みそさん何センチ？確かにみそさんなんか高そうだよね、イメージ的には。え、ほんと？嬉しい。全然ド S じゃないよ、さーの。155？ え、サーノより低いってこと？え、そんなことないよ、そんなことないよ。え、そんなことあるのかな。居眠り行きませんね。155センチは思ったより。あ、カレンさん高いよ、カレンさん高い、カレンさん高いよ、それは高い高い、カ
さんが一番高い九州。うん、前はランリーさんが高かった気がするけど、うん、ね、ランリーさん高かったよね、めっちゃ。さあ何センチ？身長小さい子みんな可愛いって。身長小さいってやっぱ可愛いってなるっちゃね。うーん、あ、確かに寒い地域の方身長高いね。確かに高いね。うん、そういう傾向あるんや。でもすごいね、そう考えたら。あ、どこやったっけ、新潟かどっか身長高いって、なんかね、前ね、なんかやりよったよ、なんかやっちゃった。うん、サノは、うん、本当に中間ぐらい、いつも身長。背の順もいつも真ん中ぐらいやったし、本当に真ん中ぐらい。ランリーさんめっちゃ高いよね。サノもなんか眠くなってきたよ。そのもなんか眠くなってきました。うん、足がスラッとしてたら身長高く感じるけど意外と低いってある。うん、確かに。サードルームは優しさが溢れてる感じって前に見に来てくれた友達が言ってた。本当嬉しい。でもね、それは間違いなくサーモンではなくファンの皆さんのおかげですね。うん、ありがとう。うん、本当にサーモンルームのね、みんなはね、優しい。うん、あと7分くらいで1時間。了解です、ありがとう。うん、本当にみんな優しい。じゃあ1時間経ったら終わるね。うん、1時間経ったらじゃあランキングを読むので教えてください。うん、このさ、カプセルみたいなやつはさ、表示されんじゃろうかね、読めないんだよな。うん、このちゃんと身長ほぼ一緒。そうね、今のなんかペンライトも表示されなかった。ペンライトなのかな、このカプセルって。ありがとうございます皆さん。うん、こんばんは。みんな明日からね、お仕事また始まると思いますけど、あと3日間、そうですね、3連休まで3日間なのでね。みんな台風ね、すごい怖いけど、みんな安全第一でお仕事頑張ってくださいね。リモートやったりするちゃろうか。こ
クロちゃん知ってると全然わかんない。ごめん。分かんなかった。ごめん。あ、本当？お仕事頑張れるって。頑張ってね。台風今からこっち来る。そうよね。そうよね。今どんどん上がっていってるので、皆さん本当に十分に気をつけてね。慌てずに行動してください。なんかね、懐中電灯、停電とかした時に懐中電灯あるやん。懐中電灯に水の、お水の入ったペットボトル、ラベル外して、あれをね、上に置くと部屋が明るく見えるようになるらしいので。そう、さやこさんのね、インスタライブで言ってたので、皆さんやってください。知ってる？うん、さすがモンさん。だるまさん、ありがとう。うん、そうだよね、怖いよね。あ、ペンライト、さすが使えるね。確かにペンライトも皆さん活用しつつ、安全第一で頑張ってください。気をつけてね、本当に本当に強いので。そうなんですよ。そう、今夜は帰らないがね、9月いっぱいで終わっちゃうので、皆さん、そう、ゆうちゃんありがとう。次週でラストなので、皆さん聞いてください。楽はサイリウム使う。うん、いいね。サイリウムで、そうですね、不安な気持ちを抑えて戦いましょう。うん、お疲れ様んご。うん、食料は買いだめしてきました。あ、えらいえらいえらい。そうね、みんな。でももうあれかな、台風も接近しちゃうよね。まだまだ間に合うよって方は、まだ台風、雨も風も強くないよっていう地域の方は、今のうちにね、食料を買ってお家の中でね、安全に過ごしてください。うん、お家の中だったり施設だったり、うん、安全なところでね。トカチンさん、ショートケーキありがとう。みんな本当に心配。 AKB も名前入りのペンライト発売するといいのに。確かに名前入りのペンライト欲しいね。確かにね、いいね、わかりやすくていいね。うん、お疲れ様んごー。いつまでだろう、台風ね。うん、できる限り宮崎県産で買いだめしました。本当に嬉しい、嬉しい、ありがとう。サウの台風大丈夫やったって。うん、なんとか一応大丈夫ですね。すっごい怖かったけど、うん、ありがとう。みんな心配してくれて、みんなも気をつけてください。ゴボチとヨーグルッペいっぱい買ったんで、なんとかな、ね、もう最高だよ、ゴボチとヨーグルッペ。もう宮崎愛あふれてますね、みんなさん。個別のペンが出たらソロモン買う場合って、嬉しい、ゲットして。
総選挙の名前入り、すごい。いいね。え、めっちゃ怖いよ、本当に。本当にね、雨風、一日中と言わず、前日から、もう一昨日と昨日は、雨風すっごくて、音がすごくて、バンバン、バンバンバン、みたいな、なんか、花火鳴ってんのかなっていうくらいに、なんかね、すごいなんか物が壊れてるような音、なんかわかんないけどさ、外出てないの全然わかんないんですけど、めっちゃね怖かった、すごいうるさかったですね。昨日の配信の時間とかすごかったけど、みんな大丈夫だったかな、イヤホンでしのげたかな。え、そう、窓ガラスね、窓ガラス割れちゃうんじゃないかなっていうぐらいめっちゃバンバンなってました。だから本当にみんな気をつけてください。うん、お水とかちゃんと準備してペットボトルに入れて、うん、そう、あと停電とかに備えて早めにお風呂に入ったりとか、そうだね、うん、めっちゃ不安だけど今できることをやって備えてほしいです。あ、今からランキング読むね、みんなありがとう。13位は左内輪さん、ありがとうございます。12位は磯風さん、ありがとうございます。11位はトカチンさん、ありがとうございます。10位はリンリンさん、ありがとうございます。9位はナンさん、ありがとうございます。8位は、HUSKIE アットマーク台湾ミューディーさん、ありがとうございます。7位はコイチさん、ありがとうございます。6位はリュウさん、ありがとうございます。5位はもっちゃん、ありがとうございます。初めてお読みするね。4位はわさっぺさん、ありがとうございます。3位はかずに、あとお誕生日まで299日、ありがとうございます。2位はアラドンさん、ありがとうございます。そして1位はショートさんでした、ありがとうございます。初めて読む方いっぱいで嬉しいです。それでは、そうね、コンビニも臨時休業とか、そうだよね、みんな。お水たくさん買った？うん、よかったよかった。皆さん、じゃあ台風には十分気をつけてください。うん、本当にみんなね、無事でいてくださいね。それではじゃんけんしましょう。せーの、そらのじゃんけん、じゃんけんぽい、チョキです。皆さん、明日からね、お仕事も頑張ってください。台風には十分気をつけてください。本当に。はい、それでは今日も一日ありがとうございました。おやすみなさい。みんなちゃんと寝るんだよ。はい、みんなおやすみ。バイバーイ。バイバーイ。Mm-hmm.